はい、どうも、YSP カリアンの店長石川です。今日は、XSR900GP の、ワイズギア1000の、アクラポビッチマフラーを、取り付けたので、サウンドチェックしてみたいと思います。はい、非常な上品な音で、こちらの皆様、いかがでしょうか？よろしくお願いします。